ういうふうにあのみんなでバーッとお魚を追いかけるんですけれども、あのお腹がいっぱいになってきますので、だんだんね泳ぎがゆっくりになるので、よくね食べる瞬間がね見られるのは後半かと思います。せっかくの餌の時間なので、お魚ねどうやって食べるかね見てみてくださいね。どっちから食べるでしょうか。頭からかな、尻尾からかな、ね、見れた人はねぜひ教えてください、どっちからだったよ。見えた人いますか。はい、教えてください。頭、そうなんです、ね、ペンギンはね、たまたま頭から食べるんじゃなくて必ず頭から食べるんですね。なんでかっていうと、まあ、尻尾から食べますと、鱗とかがね引っかかって、まあ、ちょっと飲み込みづらいというのがあるので、必ずね頭から飲み込めます。はい、ですね、今プールにいるペンギン8羽いるかな、1、2、3、4、5、6、7、8、全員いますね。はい、全員出てきてますけれども、実はですねこの全員8羽のペンギンの他に、赤ちゃんがいます。で、この子ズルしてるわけじゃないんです。あそこのお部屋にですね赤ちゃんがいるので、さっさとご飯を済ませてですね赤ちゃんの元に帰りたかったんですね。で、赤ちゃんはですねちょうど3週間前に、卵から帰っています。ペンギンのね、卵から帰って3週間どれぐらいの大きさかっていいますと、ちょうどですねここに写真があります。今まさにこういう状態です。全身がね灰色をしています。濃ゆい灰色をしていて、あ、今ふんした。はい、こんな感じですね。体重が今朝測ったらね 1.2 キロぐらいありました。まあね、なんとなく重さの見当つかないかもしれませんが、大人の平均は4キロ弱。はい、だからね、まあ、まだだいぶちっちゃいです。で、じゃあ赤ちゃんでいつ見れるようになるかって言いますと、ちょっと先なんですね。フンボルトペンギンの赤ちゃんは2ヶ月半ぐらい経たないと巣の外に出てきません。で、巣の中でずっとお父さんお母さんからねご飯をもらってるんですね。どういったご飯かっていうと、今ねお父さんやお母さんペンギンが飲み込んだ、お魚がお腹の中でちょっとだけ柔らかくなって、でそれがですね、口から吐き戻して、赤ちゃんにね、あげます。あ、ごめんね、ちょっとねそこぎゅうぎゅうになっている4人ぐらい危ないので、ちょっと降りてくださいね、ごめんなさいね。はい、そんな感じでですね赤ちゃんがすくすく育って、育つとですね2ヶ月半なんですけれども、だいたいすぐね育った後は自分たちで、プールで泳ぎ始めます。ただ、ご飯だけはですね、なかなかみんなと同じようにこういう風に食べないので、まだまだね、その後のお父さんお母さんにご飯はねだって3ヶ月半ぐらい経ったところですかね、ようやく自分でお魚をパクッと口に入れて飲み込むようになります。ペンギンはですね、なかなかオスとメス、ね、男の子と女の子、見た目で区別つきにくいです。体の大きさもそんなに変わらないんですけれども、野毛山動物園ではですね、みんなよく見ると翼の根元に色の輪っかがついているのが見えると思いますけれども、この輪っかがついているのがですね、右側に輪っかがついているのは男の子、左側に輪っかがついているのが女の子っていうルールでつけてますので、ぜひね皆さんもペンギンが目の前を通ったらね、それがオスかメスかっていうのがね一瞬でわかるかと思います。